今日は月曜日です。昼ご飯の時間で健太郎さんがねいらっしゃるかなと思って来てみたんですけど、いらっしゃらないので、またね一人でご飯食べましょう。ちょっとまた今日は風があるけど、前と同じような、ハンモックでね食べようと思います。昼ご飯食いましょう。ささっと食いましょう。よいしょ。今日は弁当作ってというか詰めてきました。やっぱりねコンビニばかりでそこそこお金もかかるので、今日は、朝かみさんがね鶏胸肉の天ぷらを揚げてたんで、それをね弁当に詰めて、あと卵焼きじゃないゆで卵と、それから昨日娘がね実家のばあちゃんのとこでゲットしてきたでっかい梅干しを入れてます。簡素な弁当ですけど、これで十分です。もう味噌汁できたね。よいしょ。でこれねここ入るんですよ。スライドさせたらあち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 なっとるねこれ。うまい。こういう簡素な冷えた弁当でもあったかい味噌汁がね、温めた味噌汁があるだけでなんか幸せな気分になれます。でも寒いですね。昨日もだったけど今日も寒い。風冷たい。健太郎さんがねいらっしゃらないのが残念ですね。で今日平日ですけど、当然月曜日の車も結構いっぱいで、どういうことですかね。会社が休みなのかな。それにしてもすごいですよね。それか本当にソロキャンプの人が増えて、ソロが多いですけど、休み取ってね来てるか。ごちそうさま。さて熱くないかな。もう大丈夫。まだちょっとぬくいね。置いとこうか。いやもうちょっと置いとこう。さあコーヒーはね焚き火で沸かしますかね。ちょっと変態してもらって、なのには変態してもらって、ちょっと木を探して、でもコーヒー程度なら
ね、そこら辺の木でいいんでしょうけど、どうしようかな。ここでやろうか。ここでいいかな。あるよね。いいね。よし、じゃあよいしょ。なんか置くとこないかな。これ置こうか。なんかこうガジガジ石の上を置くのがこれ嫌なんで、ちょっとこう置きましょう。それからあれ、どこ置いた。こんなに荷物が少ないのにどこ置いたっていうのがよくあるんですよね。なので荷物が多かったらもう大変なことになりますからね。そうだね、これ引こうか。ここへパサッとね引きましょう。ちょっとね上品に引きましょうか。それからまさかのコーヒー忘れ。コーヒーがありません。コーヒー飲めません。豆がないとコーヒーは飲めません。マジかマジかマジですか。ないものはしょうがないね。ここら辺の砂を飲むわけにはいかんしね。コーヒーみたいに見た目はそっくりだけどね、この辺の砂は茶色で。しゃあないね。どうしようもないねこれ。なんや、せっかく今日張り切ってコーヒー焚き火でしよう思ったのに、くっそーないよね。あるわけないよね。しょうがないな。どうしようか。まあね、こういう時にね、これに前はね紅茶も入れてたんですよ。紅茶をね。その紅茶もないという。ちょっと探してみようか。もうこうなったら意地ですよ、意地。梅昆布茶を見つけてきました。車の中から梅昆布茶出てきました。これね、もう無理やり焚き火してね飲もうと思うんですけどね。よし、じゃあ飲みますよ。無理やり。よいしょよいしょと。これつくかな。これつくんかな。それからもうね無理やりズボズボしぶといもんだな。
ったかな。すごい煙。ついたでしょ。これでもう開くんじゃないの。ちょっと煙に当たらないですねけど、さすがに昼から仕事の。梅昆布茶。湧いてきたね。よっ。ちょっと湯が多かったかなこれ。熱いかな口。飲める。あ、うまいうまい。あ、うまい。あの梅昆布茶の入れ物の内側は銀紙だったのかな。なんかシルバーになってるね。梅昆布茶もね美味しいですよ。これはこれでまあ良かったかなという感じですね。うまい。ここへ来てそろそろ何分経つかな。40分かな。まあナノがまあほぼほぼまあ肺に近づいてるので、まあこれが肺になったら、まあ、時間の問題なんで、多分何も残らずっていう感じでしょうね。もうちょっと待ったらね帰りますかね。
ばテイクなんだしまった。銀紙がやっぱ残ってるね。やっぱ銀なんだね。内側がアルミなんだ。なるほど。で、あとはお、オッケーオッケー。よし。特別にね、いつもこうキャンプじゃないんで、これほんとね、日常の昼ご飯っていう感じでなんですけどね。だからまあ当たり前の、日常というか、そんな感じですね。よし、じゃあ帰りますか。今日月曜日です。昨日に引き続き娘と今 3.7 キロ走ってね、汗びしょびしょなんですけど、今日はね、昼はコーヒー飲めずに梅昆布茶の日だったんですが、娘もね、今学校休みでね、ストレスが溜まっててね、今日も走ろうということで走らされたというか、走りましたね。僕もね、運動になりますし、今日も 3.7 キロです。で、今日ね、知らなかったんですけど、昼に、ね、お客さんからね、訃報を聞きました。志村けんさん、ちょっとびっくりしましたね、本当に。なんですけどね、僕たちはね、僕たちのできるそのことをね、やりましょうという感じですね。僕も娘のストレス解消に僕も付き合うと、僕も、運動になるという感じで、いい方にね解釈してやってますけど、よし、じゃあストレッチして今日はね終わります。よし、疲れた。